いや今ちょっともし大キャノンがライオンズファンだったらという感じの顔をしてました。いやーちょっとやばいっすね、山川選手。いやっていうか試合展開がっていうか、もうソフトバンク対、西武11対0ですか、もうそこまでしか見てないんだけど、11対0以上で、ソフトバンクが圧勝ということで、しかも、ね、さっきの顔になった理由はですね、なんと、昨日か今日もだったと思うんですけど、大ブーイングだった山川穂高選手が2本満塁ホーム、グランドスラム2本、こちらはなんかもうすごい、なんかまたなんか何十年ぶりとかそういう記録らしいですね。はい、なんか昔誰がしたのかな、なんか城島選手とかしたんですか、オリックスが打たれたような記憶しかないんですけど、はい、というね、もう本当に西武ファンの方にとってはもう、西武ファン大丈夫ですか、眠れますか今日。まあ、まだ夜、もう夜ですけど、はい、西武ファン眠れるんでしょうか、それがもうオリックスファンが心配になるぐらい、とんでもない試合になってしまいました。いやもうなんか大ブーイングを完全に消し去るような凄まじい打ち方で、ホークスが山川選手の8打点の活躍で、もうほぼ山川にやられたと言ってもいい、山川が打たなきゃまだまだ分かんなかった試合だったんで、ね、いやーすごいですね、はい、いやもう本当に西武ファンの皆さん気を強く持ってください、はい、まだやり返せますよ。私の予想は最終戦で西武が3位に上がって、ソフトバンクが4位に落ちるっていう順位予想してるんで、それまだまだできるんで、チャンスはあるんで頑張ってください、はい、そしてなんと我がオリックスバファローズ、すみません今日は帽子を持ってきてないんでちょっとこのままやりますけどもね、オリックスはなんと5対1で北海道日本ハム、しかもね昨日伊藤大海投手にも0-1、まあ、あれも悔しかったね、東投手7回1失点、いやもう東投手は負ける投球じゃないんですよ、連勝続くはずだったんですよ、それを、打線がカバーできず、負けるという結果だったんですけど、今日は、宮城投手も、まあ、1失点だったんですけど、まあ、今日は打線が、応えて、しかもね頓宮選手、しかもね今日頓宮選手は山川選手に自主トレ一緒にしたりしてね、今日はちょっと山川投がもう大活躍ということで、頓宮選手も1号ツーラン出て、いやもうこれやっと頓宮復活じゃないですかね、首位打者ここまで1割切ってましたけども、はい、頓宮が復活すればオリックス打線セデーニョもいるしね、もう本当に頓宮復活すればで紅林選手も3安打ということで、やっと打線がちょっと得点ね、この前の9点取りましたけど、それ以上にやっぱ主力が復調してきたということで、これはすごくいい、傾向なんじゃないかなと思います、はい、というわけでね今日はちょっとソフトバンクは山川、オリックスは頓宮、ね、ホームラン出て山川投が復調し始めたということでね、まあ本当ライオンズファンの方は最悪な日だと思いますが、ちょっとオリックスは結構いい日でしたね、はい、というわけでこれからねもっと上り調子に、ね、なってほしいなと思います、はい、オリックス次のソフトバンク次当たった時はやってやるぜ、そして、明日も勝って、勝ち越しましょう、2チャム倒して、ではでは今日は帰ります。